これこんなちっちゃいので、一日一粒でいいみたいな書いてあるの。そりゃこんだけ効くわね。ココが花か頑張る、ありがとう。いけないんだい、小学生か。言い方が小学生やわ。言ってやろう。いや、小学生かって。やめな。いやーいやーじゃないのよ。世代を感じちゃうね、ブルービート。ね、今の言い方ね。世代感じちゃったね。はっ気づくのおっせえな。そっち青音プルール、金音プルール、ピンク音プルール、ありがとう、ブルビート。はるかおかえり。おかえりなさい。次のアイテムをですね、10時過ぎから募集したいと思います。今、ちょっと見守りかな、10時まで。ありがとう、ブルビート。ありがとう。あるかもいいね。ありがとう。締め。まもなく閉まりますよ。おー、ありがとう、ブルビット。ブルビット時間稼げたら稼いでね。やばい、カクカクしてる。カクカクしてるな。めっちゃカクカクしてる。あ、動き始めた。
れた。若干固まってた。ラマイナイス。ありがとうございます、みんな。ランマイありがとう。カズさんいいね、ありがとう。鼻むずむずするわ。さあ、どうしようかな。くしゃみが悪化するようなことがなければ、とりあえずハンマーでやるか。プルビートいいね、ありがとう。安定で。どうしようもなくない？大丈夫もクソもないよね。だから勝手に切れるから。あ、もう本体、大元の電波自体は大丈夫。ただ、多分この端末との、うちのネットの電波自体は問題ない。けど、なんか、端末との相性なのか、ね、それはくるくるするやろね。再接続出てるから。で、うちの端末との相性で、めっちゃくるくるする。くるくるするっていうか、再接続が出る。で、その再接続出た時に、くるくるしてるって感じ。そんな感じです。そう、ブルービート。トノピ起きてる？11時41分で。あ、ベガさん知らんかった？あ、やばい。ちょっと待って。急に出始めた。おい。もう今日絶対薬効きましたが、嘘、くしゃみさんありがとう。いっぱいありがとう。ね、薬効きましたはどこ行ったんやろ、私の。嘘みたいにくしゃみ出たけど。これ多分ラーマ2分の1かな。あ、違った。サリーちゃんの方やった。そうそう帰り。もうちょっとしたら終わるよ、多分。びっくりした。3回、4回ぐらいした。くしゃみさん、連打いっぱいありがとう。花火をお待たせした。聞こえてた？全然止め